悲しみの向こう、片柳博4月15日。長い目で見る。相手が自制心を失ったからといって、こちらも自制心を失えば、待っているのは悲惨な結末だけ。相手が目先のこと、自分のことしか見えなくなっているなら、こちらは長い目で見て、お互いにとって一番良い道を選ぶようにしましょう。